は、バレー&コンディショニングプリマ代表のさきです。今回は二の腕と背中の贅肉がみるみる落ちる座ったままできる肩甲骨ほぐしエクササイズをやっていきます。肩甲骨を気持ちよくほぐしながら二の腕や背中についた余分な贅肉を落とすことができて、代謝アップにも効果的なエクササイズになっています。私と一緒に最後まで動いてみてください。それでは始めます。それでは座って肩を回す動きから準備していきましょう。では両手を肩の上に乗せて、肘が天井の方を通るように大きく回していきます。深呼吸と一緒に気持ちよく肩甲骨肩周りほぐしていきましょう。肩や首に余分な力が入ってしまうと、筋肉が緩まないので、肩や首をリラックスさせて行っていきます。呼吸を続けていきましょう。硬くなった肩甲骨周りを先にほぐしておくことで、後でしっかりと動かすことができます。はい、バッチリでした。では次行きましょう。両手を上に上げます。片手ずつ肘を曲げながら上半身を一緒に動かします。では片手の肘を曲げながら、反対の手は斜めにぐーっと伸ばしていきましょう。脇腹を少し縮めるようにしながら、気持ちよく反対の脇腹を伸ばしていきます。脇腹の筋肉も硬くなってしまうと、呼吸がうまくできなかったり、ウエストのくびれがなくなってしまうので、このストレッチでしっかりと伸ばしていきましょう。難しい方はゆっくりでも大丈夫です。伸ばすときに息を吐いていきましょう。あと少しです。ラスト、はい、バッチリでした。それでは次は背中の筋肉を使っていきます。両手を上に上げて準備しましょう。肘をぐっと曲げて肩甲骨を寄せるようにしたら、次は横から同じ動きを繰り返します。肘を曲げた時に肩甲骨をしっかりと寄せるのがポイントです。肩甲骨の間にある筋肉を意識してぐっと縮めていきましょう。普段肩甲骨を意識していない方は、初めは少しやりにくいかもしれません。少しずつ慣れていくので、できるペースでちょっとずつやっていきましょう。呼吸を忘れないでくださいね。はい、OK です。では次は肘を曲げた状態で肘を脇にくっつけていきましょう。このまま肘から先を横に開いていきます。開く時のポイントなんですけれど、肘が体から離れないように気をつけていきましょう。肘の位置をなるべく固定したままで、これも肩甲骨を意識しながらできるとバッチリです。うん、とってもいいです。このまま続けていきましょう。背中が丸くなってしまうと効果が半減してしまうので、背中をしっかりと伸ばした状態で続けていきましょう。肘を開くときに息を吐いていきます。吸いながら戻して、吐きながら開きます。ラスト、はい、バッチリです。では次は二の腕を使っていきましょう。肩と二の腕を引き締めるエクササイズです。両手を横に伸ばして手首を曲げていきましょう。肘をぐっと曲げたところから伸ばします。手の高さが下がってしまうとあまり効果的に行えないので、肘の高さをキープするようなつもりで一定の高さを保ってやっていきます。しっかり曲げてから伸ばすというのがポイントです。伸ばすときに、少し二の腕を意識してしっかりと肘を伸ばしきっていきましょう。それでは呼吸しながら続けます。
肘を伸ばすときに息を吐いていきましょう。あと少しです。はい、お疲れ様でした。それでは次も二の腕を引き締めるエクササイズです。体を少し前に倒していきましょう。両手は後ろに伸ばしていきます。ではこのまま肘を後ろに向かってぐっと引いていきます。この動きも背中が丸まらないように気をつけて、背中、二の腕を意識しながら肘を天井に向かってぐっと持ち上げていきます。少し大変な動きですが、呼吸しながら、ご自分のペースで頑張っていきましょう。さあ、肘はたくさん持ち上がらなくても大丈夫です。肩甲骨を少し寄せるようにして二の腕と背中をしっかり使っていきましょう。あと少しです。両手を今度は前で準備していきます。両手、肘を曲げて頭の後ろで準備していきましょう。では肘を開いて体をツイストしていきます。このバストの下からツイストするようなつもりでぐっと胸を開いていきましょう。開くときに息を吐きます。吸いながら戻して、吐きながら開いていきます。開く肘はできるだけぐっと開いていきましょう。このエクササイズは背中の筋肉をきれいに引き締める効果と、この胸のあたりの固まった筋肉をほぐす役割があります。きれいな姿勢を作っていきましょう。ラスト、はい、OK です。バッチリでした。では次いきます。両手を前にして丸い形を作っていきます。肩の力を抜いていきましょう。ではこのまま両手を開きながら同じようにグッとツイストしていきます。息を吐きながら指先まできれいに伸ばすとより効果的です。細く長い二の腕の筋肉を鍛えていきましょう。できる方は前に持ってきた時に少し背中を丸めていきます。丸めたところからぐっとしっかり伸ばしていきましょう。息を吐いて吸いながら開きます。では続けていきましょう。あと少しです。ラスト1回です。はい、とても良かったです。では最後ストレッチいきましょう。片足を前に曲げて反対の足は横に曲げていきましょう。やりやすい形で大丈夫です。片手を床につきます。反対の手は片手の中にグッと入れるようなつもりで、背中を少しグッと丸めていきましょう。さあ、この状態で深呼吸を繰り返します。でさらに体をぐーっとねじるようにして、この胸郭と呼ばれる、胸の大事な骨をしっかりと、ほぐの周りの筋肉をしっかりとほぐしていきます。息を吸って吐いて、さあ背中周りが気持ちよく伸びるのを感じていきましょう。はい、お疲れ様です。では反対も最後頑張っていきましょう。最後はとにかくリラックスして気持ちよくほぐすつもりでやってください。では足を変えたら反対の手を床についていきます。では反対の手は手の間に入れていきましょう。さあ、背骨から体を反対に向かってねじるつもりでぐーっと丸めていきます。息を吸って吐きながらさらにぐーっとねじっていきます。吸って吐きながらねじります。痛みがある方は無理しないように、
痛くない範囲で行うように気をつけてください。さあ深呼吸を繰り返しましょう。はい、お疲れ様でした。現在書籍1分でみるみる綺麗に痩せるエレコアが発売中です。ご購入の特典でしなやかで美しい体づくりの習慣化をサポート10日間 LINE コーチングもプレゼントしています。書店 Amazon でご購入いただけるのでぜひ概要欄をチェックしてくださいね。皆さんお疲れ様でした。今回ご紹介したエクササイズは代謝アップにも効果的なので健康的にダイエットをしたいという方にもとてもおすすめのエクササイズになっています。毎日の隙間時間に行っていただいてまずは2週間続けていただくとその後もぐんと継続しやすくなると思います。ちなみに公式 LINE ではバレリーナのような引き締まったスタイルを作る食事と運動の7日間の講座を今だけ無料で公開しています。8個の動画をプレゼントしているのでまだ受け取っていない方はいつ終了するかわからないのでぜひ概要欄の LINE から受け取ってください。私のチャンネルでは運動が苦手な方や忙しい方でも体にも心にも無理なく美しい体を作ることができるエクササイズや食事について誰よりも詳しく配信しているのでぜひチャンネル登録と高評価ボタンもよろしくお願いします。それでは今日も最後まで見てくださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。